はいどうも。いやー、ついにやってしまいました。何を？これこれ。む。ルシウスさん神話化したのね。うむうむ。今や、ブライトの中では、優先順位は高くないと言われてるけど。8枚溜まっちゃったからね。これはもう、神話化するしかないでしょ。これで神話キャラ、何人目？ 4 人目。ふむ、ということは、あと1人で選択ガチャ枠2人にできるのか。うむうむ。で、餌は足りたの？最近のイベントでもらった餌もあるけど、餌に関しては、ちょっと早まってしまったかもしれない。誰かエリートを使ったの？うむ。この方を。しかもエピックプラスだったの。なんてことをしたんだ。初期エースでしょ。まあやってしまったものは仕方ないよ。あはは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 。ルシウスさんとベリンダさん、現状どっちが出番が多いかと考えて、ついやってしまったのだ。まあベリンダさんは、手に入れられる機会も多いけどね。あとね、最近はボイドキャラが増えつつあるじゃない？そうだね。アーサーさんは元より、エピオさんも手に入れたし、次のコラボキャラもあるし、そうなると、ボイドの中の人が必要じゃない？そうだね。だから、ルシウスさんを神話化しても、無駄にはならないと思ったのだ。そもそも、ルシウスさんまだまだ現役だし。まだ出番がありますか？うむうむ。陣営等では必ず使ってるし、メインとか、迷宮でも時々使うよ。ふむう。タンクというか、硬いヒーラーっていう感じだけど。まあルシウスさん、メインロールヒーラーって書いてあるしね。うむうむ。ということで、早速メインで試してみよう。メインのどの辺？21-53 だよ。前回からまただいぶ進んだね。21-52 で詰まってたけど、傭兵トーランさんを借りたら突破できた。って、喋ってる間に、ルシウスさん落ちてますが？まだだ、まだ終わらんよ。ルシウスさん、よだめゼロか。オールで殴ってるから仕方ないよ。何を迷っている？また一瞬で落ちたね。さすがに、敵のレベルが66も上だと辛いね。とうとうエピオさんを前列にしたね。こっちの方がまだ粘れるか。敵は魔法攻撃主体で、エピオさん苦戦するし。そもそも陣営的に不利だね。まあそもそもを言うなら、敵戦力が2倍近いんだけど。そんなに開くと、さすがに無理かな。特に、攻撃受けるタイプはきついだろうね。どうも、勝てそうな気がしないね。なぜ入れ替えた？グイネスさんがイザベラちゃんを狙ってくれないかなと。ダメだこりゃ。おのおれどうすればいいかな？そもそも、レベルが足りない。粉不足のせいで、共鳴クリスタルが180で止まってる。キャラ的にも足りないかもね。やっぱり、ピンポイントで狙ってくれるキャラが欲しいかな。アタリアさんみたいなキャラね。うむうむ。でもアタリアさん育てるのは大変だから。我が軍で、今一番神話に近いのは、奈良さんかな。奈良さんはいいよね。狙った敵を引っ張ってくれるし。エピオさんほどじゃないにしても、専用装備があれば積極的にとどめさせてくれるし。それにこう見えて、結構気さくだし。まあ旅館とかでもよく喋ってくれるね。逆にアタリアさんとかは、人を寄せつけない感じで付き合いにくいよ。うむうむ。で、今日の主役は誰だっけ？ルシウスさん。その割には、一瞬で倒されるシーンばかりだったね。攻撃を受けに行くキャラで、あれだけレベル差があったら仕方ないよ。装備も見ての通り全然揃ってないし。ふむ。伝説の重装備か。そしてブライト用。ベルディア用装備してるね。カメちゃんに装備させてあげればいいのに。カメちゃんまだ1枚しか持ってないんだよ。ただのエリートか。
それでは戦えないね。まあウィッシュリストには入れてるんだけどね。ウィッシュ。とりあえず、当面の目標は、粉を集めて、共鳴クリスタルのレベルを200まで持っていくことかな。そうだね。怪しい粉大事。あの粉、成分は何なんだろうね。きっと、YouTube で言うと取り締まられるような成分だよ。それはまずいね。せっかくここまでチャンネルやってきたことだし。うむ。君子屋は踊りに近づかずだね。危うき、ね。細けいことはいいんだよ。ということで、本日はこの辺で。See you コペンハーゲン。コペンハーゲンって、どういうこと？気にしたら負けか。ということで、皆様、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、よろしくお願いします。ではコペンハーゲン。